はい。皆さん、こんにちは。渡辺グルビジです。今回は、プレイステーションのゲーム、沈黙の艦隊コンプリートモードの続きをプレイしていきたいと思います。ミッション13からやっていきます。米第3艦隊指揮官、アラン・B・ランジング少将が指揮する、極東における英国の力の象徴、太平洋艦隊に挑むという内容です。海域は、フィリピン諸島。敵は、不沈空母、ミッドウェイを擁する、太平洋艦隊ということになります。では、早速、魚雷の装填と、レベルの確認をしていきましょう。で、まず今回は、太平洋艦隊ということで、水上艦もいれば、おそらく潜水艦もいるという編成だと思いますので、魚雷をね、マックスまで持っていきます。マーク48の魚雷。あとはマーク50の魚雷。それに、シーランス6本。残りは全部トマホークで埋めていきましょう。25本のトマホークですね。こんだけ持っていきます。では、静粛性のレベルも7に上げて、出撃ということで、向かっていきます。あとは魚雷の同時発射数ですね。今4本なんですけども、これをね、もうちょっと増やしていきたいなというふうに思ってます。しっかりポイントを稼いで、その準備もしていきましょう。では、ミッション画面です。敵多いな。赤い矢印の方向に敵艦ということなので、すでにもう何隻も確認してますね。まずボトムに潜って敵の、状況を確認していきたいと思います。では、確認します。うわ、多いな。太鼓伝論学級。さらには、空母ミッドウェイ。スプールアンス級。駆逐艦。かなりの数が展開してそうですね。ミッドウェイを沈めるというのが一番重要になってくると思うんですけども、周りの護衛艦もですね、沈めていきたいと思います。まずは、意表をついて反転します。反転して、後方に展開している敵部隊。これをまずね、完全に、亡き者にして、後ろの憂いを断ちましょう。では、早速、魚雷の準備をしていきます。ちょっと距離が近いのが気になりますけども、マーク48の魚雷ですね。これ、ホーミングで、1番艦、2番艦から出します。敵もね、数が多いので、魚雷が月々に向かってくると思うので、もうここはこちらもね、必死にかわしていきましょう。魚雷命中。駆逐艦 PF フォスターに命中して、これを撃沈です。で、この魚雷の爆発によって、敵のね、魚雷、これも防ぐことができましたね。では、続いて、このドサクサに紛れて、今度は優先で、魚雷を撃っていきます。こちらはね、この爆発のノイズの中に入っちゃいましょう。魚雷命中。ミサイル巡洋艦、モービルベイですね。これを撃沈です。魚雷一本で撃沈できたのは、すごく効率が良かったですね。では、ミッドウェイの方に向かっていきましょう。では、敵艦発見してまーす。これ、確実に魚雷ないしトマホークを当てていきたいので、まずは、トマホーク撃っていきましょう。トマホークは威力が高いので、当たればね、撃沈できる可能性が高い。命中です。ミサイル14艦、ヴィンセンス。撃沈ですね。続いて、トマホーク。
打っていきましょう。これも命中。トマホークの威力が凄まじいので、これも撃沈ですね。ミサイル巡洋艦バリフォージ撃沈です。ではおそらく下の方に矢印が出ているところに空母いると思いますので、そちらの空母に向かっていきましょう。魚雷撃っています。命中。駆逐艦レフトウィッチ撃沈です。ちょうど敵艦隊とすれ違うコースに入ってます。なのでここはトマホークを温存するためにマーク48の魚雷ホーミングで1番艦から出します。敵も耐水攻撃入ってきましたね。これは確実にかわしにかかりましょう。魚雷命中。駆逐艦キンキード撃沈です。ではここからですね、一斉攻撃を開始していきます。敵に攻撃をされる前に攻撃をしていきたいと思います。ミッドウェイも今アクティブ当てましたね。なのでここはすかさずマーク48の魚雷4本当てましょう。ちょっと爆発のこのノイズが残っちゃってるかもしれないな。大丈夫、消えた。距離が近い。爆発の衝撃を食らうかもしれないですね、この距離だと。急速で離脱しましょう。かわされた。まあただ良かったのかもしれないとすら思いますね。ではトマホークに切り替えて、ここからミッドウェア狙い撃ちしていきます。敵も大撃してきているので、トマホークがね、撃ち落とされるっていう場合も出てきてますね。敵の魚雷、直撃。1門しか使えなくなってしまいましたね。これは早めに決着つけた方がいいだ。トマホーク命中。何発か撃ち落とされましたが、今回は見事に当ててます。駆逐艦ヘイブと撃沈です。これで護衛しているものがいなくなった丸裸のミッドウェイが残っているのみだと思いますので、このミッドウェイをですね、執拗に狙っていきましょう。先ほどご覧いただいた通り、残念ながら、魚雷がね、撃てる門がもう1門しか残っていないというところなので、1門ずつですね、確実に当てていきます。魚雷とトマホークと交互にね、打っていきましょう。魚雷に関してはですね、この爆発音で、ホーミングが効かなくなってると思いますので、手動の優先誘導に切り替えて打ってみます。魚雷出たら、トマホーク。これをね、ちょっとしばらく繰り返します。そしてミッドへ撃沈です。では続いてミッションの14に進みます。米海軍が期待する将来の大統領候補ノーマン・キング・ベイツ少将が指揮する大艦隊に挑むという内容です。今回も大艦隊ですね。
海域西インド諸島になります。500発もの各種ミサイルを持つ最新鋭アーセナル艦が配備されているということで、かなり強力そうですね。では、魚雷なんですけども、同時発射数をレベル5まで上げました。できればレベル6まで持っていきたいですね。では、ミッション画面に入ります。早速、敵の潜水艦らしき機関へ確認してますね。まあ、邪魔な潜水艦を早めに排除しましょう。まず魚雷命中。敵の潜水艦ですね。攻撃型元帥。ニューポートニューズ。魚雷命中です。撃沈。まずは幸先よく撃沈してます。では他の敵部隊ですね。ちょっと探っていきたいと思います。このヘリの戻る先におそらく敵の、母艦があると思いますので、まずその母艦をね、沈めていきたいと思います。シーウルフ級。これも潜水艦なのかな？いや、潜水艦ですね。近い。しかも近いな。これはちょっとシーランスで仕留めましょう。で、前方にいる水上艦。これは、まずマーク48の魚雷ホーミングで出します。シーランスは敵の J カーターに命中。こちらにもちょっと場所が近かったので被害が出てますね。では、ここからはトマホークをふんだんに敵に浴びせていきましょう。命中。ミサイル14艦、ポートロイヤル。撃沈です。トマホーク25本持ってきたので、これも全部撃ち尽くすぐらいの、ね気持ちでやっていきます。命中。ミサイル14艦、KS ジョージ。撃沈です。いや、トマホーク一発で確実に落とせる、撃沈できるっていうのは大きいですよね。一気にヌルゲー化します。さらに、命中。ミサイル駆逐艦ミッチャーですね。これ撃沈してます。これで、視界に入っていた3隻の水上艦ですね。これは全部仕留めました。さらに1隻。さらに空母らしき艦影。これも発見しましたね。ここにまず、ベイツ。少々が乗ってるんだな。今、マーク48の魚雷出しました。空母じゃありませんでしたね。命中。アーセナルシップ。S ・ジャクソン。さすがに一撃では沈まないな。分厚い装甲ということだったので、ここは何発か魚雷をね、集中させる必要があるのかなと思います。もう一隻確認しているのはアイオワ級の戦艦ですね。これは、戦闘する上で邪魔になってくるので、トマホークで沈めましょう。アイオワ級の戦艦。これに対してトマホークで撃沈です。では、アーセナルシップ。これを撃沈するために、魚雷。2本出しましょう。ちょっと完全にそれちゃったかな。では敵のウェイキーに入りつつですね、後ろから魚雷を浴びせていきます。
2本衝突。そしたらさらにここからですね、優先弾に切り替えてさらに魚雷出していきます。これが外れたら次はトマホーク。アーセナルシップケース・ジャクソン撃沈です。はい。というわけで今回は最新鋭艦アーセナル級というのと戦闘を行いましたが、トマホークの威力が素晴らしく完勝という形になります。では今回はここまでさせていただいて、次回ですね、次のミッションへと進んでいきたいと思います。